せたんちゃうかとかいろいろあるんだけど、まあそれは置いといて、要は、負けましたと。で、ああ負けたかと思ったら、その4年生の指導先輩が、川端惜しかったのー言って、今晩残念会じゃ飲みに連れてったろ言って、焼き鳥屋連れてってくれて、そんな付き合いでございました。まあまあ4月の話からなんかえらい飛んだような気もするけど、俺の、大学生活はそれから始まりました。でついでに言うと、1年間丸々勤めて辞めた時に、さすがに親父にはすまん、これだ花の東京に出てきた意味ないけん辞めると、ええぞもう無理せんでって言うてくれたけん、な悪いけど学士は残りの学士は出してんよ言うて、我慢我慢言うて、その代わり大見駅建て前生活費はいらんけん言うて、だからいろんなバイトしたよ。飲食関係は多かったけどね、その延長線でこの店があるんですよ、いわば。まあ自分のその基本的な考え方の中に、ゆくゆくはこんなことしたいいうのもあって、そういう飲食関係の方が多かったのかもしれんけど、そんな感じですね。話そうと思ったことちゃんと話できたかな、できたな、まあそんな感じです。はい、時間もまあそれぞそこそこになったんで、今日はこんなとこかな。あと何かありますの？花見が18日ね、はい、でも18日で終わったので、まあ名目ということやね、はい、社屋でやるわけ。いつもはあそこでやるんだね、あの河川敷で、はい、去年いつも一品でしょって、4月1品にしよったよね、はい、ちょっと前まではそうだったみたいなんですけど、あそうか、ちょっと前、あ去年も違ったんだね、はい、去年は私たちの時はもう中で、ああそうかそうか、じゃあまあ名目上花見ということですね。じゃあまた来月5月、また5月の頭近辺でやりたいと思いますけど、それはまたゆっくり相談するということで、なんか取り留めのない話になりましたが、また来月もよろしくお願いします。ありがとうございました。はいはい。